両手を背中の後ろでつなぎましょう。つないでいって後ろに向かってぎゅっと引っ張ります。鎖骨の前、肩の前側ぐっと伸ばしていったら、体をぐるんと右側にねじって、おへそと太もも右側近づけるようにして斜め前に倒れます。つないでいる手を頭の方、首の方に向かって持ち上げていきましょう。体を起こしてきたら反対側、今度は左側に倒していて、つないでいる手持ち上げていきます。体を起こしてきたら両手をほどいて、両手前で組んでいきましょう。右手で左の手を引っ張って、腕胸の方に近づけます。さあ、背骨をまっすぐにして、肩から指先が同じ高さになるように徐々に腕を胸の方に近づけます。背骨を伸ばし、脇腹も伸ばし、手を見つめながら鼻から細く長く呼吸を続けます。吐き出す息でさらに腕を胸の方に近づけていきましょう。ここから真ん中に戻してきて、両手を組んで、今度は左の手で引っ張っていきます。腕を胸の方に近づけてきて、徐々に吐き出す息で近づけましょう。肩と指先同じ高さになるように、背骨まっすぐ伸ばしていきます。はい、では体真ん中に戻してきたら、両手をほどきましょう。足の裏側同士合わせていきます。足の裏側同士合わせたら、両手をつま先持つようにして、ちょっとパタパタします。股関節ほぐしていきましょう。さあ、力を抜いてパタパタパタとほぐします。動きを止めましょう。そこから息を吸って、まっすぐ伸びて吐き出して、体を前に倒します。さあ、倒していったら吸気、徐々に体が起き上がって戻ってくるように、今の位置まで上半身戻していきます。また息を吐き出して、体を前に倒しましょう。ぎゅーっと倒していって、ご自身の吸うタイミングが来たら体を起こしていきます。元の位置まで戻ってきて、吐き出す息でゆっくりと倒していきましょう。背骨の動きを感じながら、呼吸に合わせて続けていきます。体が戻ってきたら、少し足を前に持ってきて、両手を足の内側に入れて、お尻を後ろに引きましょう。後ろに引いたら、両手を足の下から入れていきます。足の下から入れて、手のひらで足の甲を持ってもいいですし、手のひら上に向けてもどっちでも大丈夫です。力が抜ける方を探して、頭をだらんと下げましょう。上半身の重みを感じながら、だらん下に降りていきます。肩の力を抜き、ゆっくりと呼吸をして、お顔の力も抜いていきます。
体を少しずつ起こしてきて、両手を引き抜いていきましょう。両手引き抜いてきたら、右足前に伸ばして、左の足内太ももにくっつけて、足外側に置きましょう。足の裏側を伸ばします。お尻座り直すようにして、骨盤まっすぐ立てていきましょう。足横に行かないようにまっすぐ固定したら、両手は右足囲うように持ちます。ゆっくりと背骨を伸ばしてきて、徐々に体を前に倒してきて、足裏伸ばしましょう。さあ、前に重心かけた時に足が横に倒れないように、足の裏側は正面向けていきます。つま先が上向いていくようにして、体倒す時にはおへそと太ももが近づいていくように、ゆっくりと体前に倒します。足回りや背中、腰回りを伸ばします。体をゆっくりと起こしていきましょう。ゆっくりと体を起きてきたら、左の膝を立てて足外側に置きます。さあ、太もも腰さらに伸ばします。右の足をお尻の方に近づけてきて、両手を真ん中につきましょう。座り直していくように、ここから背骨まっすぐ伸ばします。まっすぐ伸ばしていったら、おへそが正面向いていくように、両方のお尻でマットをしましょう。両手を体側に下ろして、吸い気で両手天井に向かって持ち上げます。吐き出す息で下ろしていきましょう。両方のお尻でマットをしながら、ご自身の呼吸で両手を上げていきます。吐き出す息のタイミングで両手を下ろしていきましょう。呼吸で続けていきます。両手が上に来た時に、頭の上で合掌して、両手胸の前に戻します。戻ってきたら、両手をほどいて、右の手太ももの外側引っ掛けましょう。左の手を後ろに置いて、吸い気で伸びて、吐き出して体を左側にねじります。目線後ろ向いていきましょう。肩の力を抜き、胸の下からねじります。そうですね、ちょっと持ち上げて、ここからねじっていきます。少しですね、右のお尻に重心かけて、ここからさあねじっていきましょう。少しずつ体を真ん中に戻します。体真ん中に戻してきたら、両手を前について、前に倒れましょう。腰やお尻周り伸ばしていきます。で、両手の位置は前に伸ばしちゃってもどっちでも大丈夫です。手楽なとこ置きましょう。伸びていて気持ちがいいところや、肩の力が抜いて楽になるところ、頭の力も抜いて、頭もだらーんと下げていきます。
体を起こしていきましょう。今日はご覧になっていただきありがとうございます。ノアチャンネルの登録ぜひよろしくお願いします。